スライドドアカメラとか外す、ずっと開けっぱなしに作業する場合は、パワーサイドアのピリッと音楽のオフにしている場合は、開けっぱなしにすると自動で閉まってしまうからですね。ページを外していきます。当たっちゃうんだね。押し付けてもいいけど、これやり方なのかもしれないね。押し付けるやり方今なのかな。素人の私がやった場合ちょっと干渉しちゃったのかな。
マジきつい。あ、もう壊れちゃった。しょうがない。よいしょ。はい、気をつけて。どうですか。なるほどね。空間上げればいい。